こんにちは、ジジジの味噌汁です。今日もグッドゲームガールズチャンネルに来てくれてありがとうございます。そして、モンストユーザーの皆さん、明けましておめでとうございます。ジジジチャンネルではモンスト動画初ということで、新年のご挨拶とさせていただければと思います。ちょっとよくわからない日本語だけど、まあなんか合ってる気がする。というわけで今日はですね、モンストの実況をしていくんですが、いやー、新年超ジューシー祭パンドラさんがね、新キャラで登場しましたということで、狙っていきたいと思います、例に漏れず。ちょっとね、昨日我慢できずに10連ピッてやったら、坂本龍馬さんが2体目がね出まして、他は星4 以上解散。なんかね、ツイッターで結構みんな星がいっぱい出たとかね、 iPhone がすげえつぶやいてたりとか、 iPhone がつぶやいてたとか、 iPhone がつぶやいてたとか言ったので、結構羨ましくて引いたんですけど、まあ今のとこ新キャラは出てないということで、せめて持ってないキャラ欲しい。結構ね、全部育てきっちゃって、持ってる星5の子はなかなかね、やることがね、モンストちょっとまったり勢なんで、なんか育成やることない事件が起きてるんで、ちょっとそろそろね、何かしら強いキャラ欲しいなと思っております。特にパンドラ。はい、というわけで、本日は40連いきたいと思います。では早速いきます。ガチャル、あけましておめでとう。あけましておめでとう。音が聞こえてないんで、なんか言ってるかわかんないんですけど、 ストライクショットって言ったような気がする。何も聞こえてないけど、ストライクショットって言ったような気がする。キラ、おー、なんか強そう。星読んだ。強そうな気がする。ここいつ弱そう。星5だった。逆逆。あ、また星5。誰？わからない。モンストすごいね、まったりやってるだけなんで。おお、星5だ。星53体。私そんな髪切したことないんだけど。テキーラさん、なんか強いのかな。あ、家康ってさ、なんかさ、やっぱ家康って名前だからにはさ、絶対強いよ。はっ、四季神出雲とかさ、なんかさ、ちょっとさ、絶対強いよ。まあ強いかどうかはちょっと皆さんのコメントを頼りにやっていきたいと思いますが、絶対強い気がする。だって家康だよ、江戸幕府よ、強いんじゃない。はい、幸先のいい10連でございました。では20連目、ガチャル。ストライクショットって言った。何も聞こえてないけど。音がね、ちょっと録音しててね、聞こえてないですけど、ストライクショットって言ったような気がする。なんかエロみあるな。お、星5だ。星5率高くない？何これ、大盤振る舞い。これは弱いっしょ。星4だな、きっと。モンストね、モンスト、星5だ。ごめん。なにこれ、大盤振る舞い。強いかな。星5だ。怖い怖い怖い。20連で星6体。おりょう、なんか弱そうな名前だな。シリウス、シリウスブラックって言って、ハリーのね、なんだろう、お父さんの友達のシリウスってやつがいるんだけど、そいつが、動物にね、こう変化する呪文を唱えれるんですけど、その時ね、犬になるんですよ。すげえどうでもいい豆知識。ストライクだって、なんかあんま強そうじゃないけど、どうなんだろう。これで強くて強そうじゃないって言ってたら怒られちゃうから、全部強そうって言っとこう。はい、というわけで30連目いきたいと思います。火を燃やせ、火をともせえか。頼むよ。
おお2体目。おおー、なんかなんだろう、新宅って書いてある。星がめっちゃ多いな。なんだこの子、なんか持ってないキャラめっちゃ出る。ひみこ、いやひみこ強い気がする。なんかやっぱ有名どころじゃん、歴史の中で絶対強いよ。クフリはね持ってるんで。じゃあ行きます、ラスト。いやパンドラ出てくれ、頼む。よいしょ。パンドラ出ないか。でもまあこんなに星5出たんだから、だいぶ私の攻略というかモチベというか、なんか育てるぞみたいな気持ちが高まる気がする。あ、止まった。おー、なんか強い気がする。星5。もうコメントの皆さんお願いします、教えてください。どう使えるとか何が強いとか、もう超解説してくれ。プロを頼む。めっちゃなんか出るね。おなお、パンドルは出ない模様。いやでもね、全然十分星5。サキュバスって名前つくとなんかちょっとあんまり強くなさそうな感じするけど、でも可愛いから強いに違いない。というわけでこんな感じの、40連でございました。ちょっとねボックス見に行きますか。はい、取得順にしました。こんな感じでございます。ちょっとねごった返しているんですが、どれが強いとかね見つけ次第ちょっとコメントでね、どんな感じで使えるとか教えてくれたら嬉しいです。ちょっとハジャの塔もね2017年は挑戦して、モンスト結構ねほんとまったりだったんですけど、なんとなく楽しいなって思えるぐらいにキャラが育ってきたんで楽しんでいきたいと思います。昨日の11連はこんな感じですね。この辺かな。はい、まあまあまあ坂本龍馬が2体目だったくらいですね。はい、そんな感じのモンスト、パンドラ出なかったけど、でも星5がいっぱい出たので、いろいろねいろんなクエストに挑戦できるかなと思います。では今日もご視聴ありがとうございました。チャンネル登録はその赤いボタンをタップまたはクリックでできるので、ぜひよろしくお願いします。じゃあねー、今年もよろしくね。